皆さんこんばんは、コマドタルのコマスタグラムです。早速撮影していきたいと思うんですが、あ、後ろは今スタッフの方に入ってもらっています。スタジオは常に清潔に、これがモットーですね。あれ、わ、お気づきですか、僕の手元にいつの間にか声優グランプリ7月号がございます。これはなんと梅ちゃんです。梅くんがもうそりゃもうどえらい量のイケイケぶりがこの中に収録されてます。久々の男性表紙、かつ梅ちゃんは初表紙ということで、そうだったんだって感じですね。ぜひ手に入れてほしい。そして裏には昨日も一緒でしたが中村修吾くんがいます。どっち向けてもかっこいいね。いずれ私の餌食にしたいところでございます。さあね、もう常にここからもう強化合宿ということでホッケーやってくださってるんですけど、白井さん、あのガチでちょっと汗ばむのやめてもらっていいですか。本当あの取るんで、あ、どうも、あ、ちょっと簡単にじゃあもう今この流れなんで挨拶をお願いします。あ、その、清掃一筋、18年白井と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちなみに今日の清掃員白井さんの撮影テーマは、はい、ウィズアウト緑、緑なしというところでやりたいと思います。緑なしです。緑なしっていうことだったんですけども、はい、ちょっと無理でした。ダメでした。どっかに入れちゃいましたか。ちょっとここに、あー、首元に、ここだけいいですか。すいません、わかりました、わかりました。もう本気出せばレタッチで全部なくしますが、僕のブランドなんでここだけやります。そのくらいだったらいいでしょ。いいですか。ないんです。ないんです、緑以外の服が。そういうことなんですよ。もう買えないんですもんね、もう緑以外のね。もう そういう呪いにかかってるんです。そうです。せっかくなんで、ちょっとほうき持ってる姿から一回撮らせてくださ いいですか。よろしいですか。一番様になるかなと思って。今日はもう待望の待ってました回ですから。あ、かっこいい。あ、うん、あの、いや、ちょっと今笑ったね。今笑ったよね。いや、あの、思った以上にちゃんとかっこよかった。あ、本当ですか。ちょっと10枚ほど好きなポーズでやってください。本気でちゃんとかっこよく撮ります。え、これかっこいい感じでいいんですか。はい、今日はあのほとんどかっこいいのだけ撮りたいと思ってます、うん。やっぱ面白い白井さんみんな知ってるんで。かっこいいな。ちょっと目線だけください。いや、かっこいいな。あ、白井さん、ちょっとそのほうき僕の方に向けといてもらってますか。あ、いいちょっと待ってね。ちゃんといいですね。ほんと、はい、あ、よかった。あとちょっと勢いよくこっちに前かがみになったポーズを最後にください、ほうきで。いや、笑ってるじゃない、笑ってるじゃない。あ、これ、うん、劇場版のルロケンス。あ、出ちゃいますか、今から。出ちゃいましたね。今からいいですか。公開されちゃってると思うんですけど、差し込んでもらいましょう。差し込んでもらいましょう。じゃあ、あの、すみません、清掃員を終えてもらって。あ、本当ですか。あ、もういいですか。はい。時間がありますんで。まあ、今日ちょっと首元にグリーンあしらっちゃってますけど、基本結構かっこいいの。こっち向きだったらグリーン映んない。あ、そういうのも考えてくれてるんですね。もちろん。じゃあその方向は正直お任せします。どうしてもこれが欲しいときは言います。でちょっと最初バストアップ攻めで、バストアップ攻めで、はい、今日はあんま変顔はしなくていいです。いや、いつもしてないです。あ、変顔なんてそうですよ、したつもりはないです。あれ、そうでしたっけ。いや、そうです。すいません、僕の勘違いかもしれません。これ、ま、テーマはだからやっぱそうです、かっこいい感じとか、かっこいい感じで。なるほど。なんか緑を着てる白井さんって明るくてなんか陽気な感じがするんですけど、うん、ちょっと緑取ったら、あ、ちょっと大人な白井出ちゃったみたいな。やっぱ黒だからちょっとダークな感じの方がいいってことですかね。ちょっと影があるみたいな。あ、それもありです。今今日一方しかライト当てないので。なるほど。なので反対側ちょっと影が強く出る。あ、わかりました、はい、いう感じです。影、はい、よろしくお願いします、はい、ガンガンいきます。あ、でもこれもね、
ちゃんとかっこいいですよ。絶対白井さんのペースにならないようにしよう。やられちゃうから先輩に。めちゃめちゃ文豪味出てますからね。その文豪味、あ、うん、本当ですか。文豪か、文豪か。ヒント与えちゃったな。あ、でもいい、あ、それ少し何枚かください。あ、合計普通にめちゃめちゃいいっすね。なんか黒の白井さんもいいっすね。やっぱすっごい顎上っすね。もうちょい上げちゃってもらっていいですか。オフショでも使えるのかな、うん、ちょっと気持ち、まあまあ、うん、どうしようね。振り返り感もらってもいいですか。見返り、見返りブラック、見返りブラックね。振り返りブラック、うん、せーの。驚くんだこれ。なんか恥ずかしいね。これ恥ずかしい。この番組すごい恥ずかしいね。これ一回ただただ撮られてるところをみんなに、そうです、垂れ流してるんでしょ。コメントも一応むちゃくちゃ来てはいるんですけど、めっちゃ恥ずかしいじゃん。基本的にあのもう撮ること専念してるんで拾わないです。本当？そうなんだ。じゃあちょっとあのバストップ寄ってると思うと恥ずかしいかもしれないんで、全身、あ、全身また行きます。あ、白井さん、え、今日全身やべえっすよ。全身やべえ、全身やべえ、全身がやばいってことですか。全身写真相当漏れます。ほんとかっこいい。普通にしかもそのタートルネックのシャツ超かわいいっすね。あ、まあ、正確にはモックネック。あ、すいません、すいません、はい、すっげえ、なんだろう、そこだけはちゃんと訂正されるんだな。あ、やっぱ白井さん遊びたくなってきてるな。ちょっと緩くあの表情作るというよりは、うん、なんか本当にラフに自然な、バス停でトトロと一緒にバス待ってるぐらいのテンション感でちょっとあったところですか。なるほど。隣トトロがいるってこと、ね、隣トトロいます。あ、驚いちゃうんだね。まあ、そのストーリーは大事ですよね。ただ思ったよりもトトロ普通だったなって顔してもらっていいですか。いや結構泳ぎますね目。だってトトロいるんだよ隣に。これあ、もっともっともっと上げてもらっていいですか。ジャミラぐらい、ジャミラぐらい、うん、ジャミラぐらい。あー、それやりすぎっす、ね、あ、本当本当。そのぐらいちょっと手横にひゅって上げてもらっていいですか。もうちょい上に、あ、いい感じです。それください。指先を、こっちも完全に反ってもらっていいですか。あー、そうですそうです。やっぱでも黒系の白井さん面白いな。黒いです。黒井さんです。はい、黒井さんです。どうも。黒井さん、はい、脚立またがってもらってますか。あ、脚立ですか。なるほど。これは。いや、ジャストサイズなのよ。こんなん。笑わないって決めても笑っちゃうな。すごい、じゃ、ほんとジャストサイズですよね。ピタッと、うわ、落ち着きますよね逆に。落ち着く。あ、いい。あ、でもなんかかっこいい。これ、いや、僕もですね、やっぱ声優をね始めて、まあ、今年で11年目になりますけどやっぱり最初はね写真で、いや、どうやって撮られたらいいんだろうって、もうインタビュー形式、ういういしかったですよそれは。やっぱ苦手でしたねその、ね、僕のような需要なんてないでしょうってずっと思ってたんですけどね。ありましたね。いや、もう慣れちゃったもんで、こうだね、なんかどんどん、むしろなんかポーズしないとダメなんじゃないかっていうね。あ、白井さん今ここで笑顔ください。いやいや、なんすかなんすか、笑顔強いっすよ。いやなんすかなんすか、笑顔、いや、笑顔強い。いや、いいじゃないですか。いいじゃ、いや、笑顔苦手なんですよ私。本当ですか。そうなんですよ。逆に無表情とかは、お、いや、これは口
ほどにものを言うみたいな感じですよ、これ。めちゃめちゃ作り上げられてるんだよな。あ、でもこれおしゃれかも。もう一回ごめんなさい、同じ仕上げください。めっちゃいいこれ。白井さんね、これセイグラのページにも載ったりするんですよ。表紙？表紙もありえるんですよね、うん、あ、本当ですか。そういう意味ではちょっと僕まだ表紙単独でないんで、ちょっといいですか、ワンチャン。ありますね。本当ですか。それ狙うためにもちょっと、だごめんなさい、ちょっと靴だけ緑なんですけど、すいません、ちょっとそれはなくて大丈夫です。いや、あるんですけど大丈夫です。結構好きだなこれ。ちょっと気持ちいい、あの首、首をちょっと出すようなイメージで。あ、亀みたいなことですか。亀みたいな。いや、これさ、白井さん何度も言いますけど、白井さん動画向きすぎてスチル向きじゃないんですよね。いや、そうなんですよ。え、ちゃん、白井さん、この撮った写真 OK 出してくれるんですか。いや、もう僕はオール OK なんですよ。あ、事務所がね、事務所しないですよ。あ、じゃあ白井さん、ちゃんとしてもらっていいですか。いや、ちゃんとはしてるんですけどね。白井さん、でも意外と、うん、なんか横顔、こっち側のめっちゃかっこいいです。あ、本当ですか。なんか反対側行ってみよう。あ、反対もやってみてもらっていいですか。反対側、はい。ちゃんと変顔もだいぶ混ざってんのがまたあれなんだな。でも本当動画の方が俺も楽なんですよね。やっぱちょっとでも緊張しますよね、これテイストというか。なんかやっぱね、こう撮られてるっていうのはね。どんなに撮られててもですよね。でも皆さん安心してください、ちゃんとかっこいい白井さんいます、ここに。まあ最終的にあのね、フォトショーで修正していただいて。そうです、ただ放送で流しちゃってるんで、うん、あ、その比較を楽しむみたいなところあるんですね。めちゃめちゃフォトショーしましたみたいな。それも斬新ですけど、実際そうですからね、声優の雑誌ってみんなもうほとんどみんなそうですね、うん、みんなそうですよ。もうレタッチなんて絶対加工に加工を重ねてみんなよくしてますから。まあスノーまでいかねえみたいな感じですよね、うん、そうですよ。それも商売ですからね。そうです、声優に限らずですよ、それはね。もう2000年入るあたりがもうアドビが広まった時点でこの世はそうなりましたよ。白井さん、これ気持ちいい。もうちょっと背中ストレッチ少し伸ばしてもらっていいですか。あ、そうです、そうです。で、顎詰めないで、ちょっとだけちょっとリラックスしてるような顎元。あ、いいです。で、そのままこっちに視線がけください。これ闇落ち、闇落ちですけど、ちゃんと闇落ちてます。闇落ちてます。ああ、もっと落ちたいな。もっと落ちたい。もっと落ちたいですね。ちょっとライトをお願いします。ライト。ちょっとモノクロで撮ります。こっち側で。モノクロもいけるあるんですね。これはみんなに見せないようなんですけど。みんなに見せない。はい。もしフォトブックとかになった時に乗るやつ。なるほど。はい。ちょっと闇落ち出してもらっていいですか。このままなんか闇落ちしてるんですけど、光があって手伸ばしてるみたいな感じで、こっち光だと思って手伸ばしてもらっていいですか。もうちょい手上です。そこ、あ、いい。軽くでいいです。微笑んでください。あ、めっちゃいいかもしれない。おしゃれだわ。あら、もんでモノクラになると、モノクロになると途端におしゃれ感は出る気はしますよね。やっぱどうしてもね、うんうん、質感ごまかしみたいな雰囲気出ますけど、あとどうしようかな、普通にそのままその上に立ってもらって、今その状態に立ってもらって、あ、ここ横向いててもらっていいですか。ちゃんとかっこいいんだよね、白井さん。やっぱね、素材いいっすよ、さすがっすよ。いやいやいや、マジで。あ、白井さんごめんなさい、キリッと横向いておいて。キリッと、はい。あ、いいっすね、その塩梅にしましょう。これ首もう一回上に上げといてください、あの頭を。あ、そうです、そうです。こんな感じかな、はい。うんうん、いい感じ、うん、
じゃあ最後、うん、ちょっと横に行こうと思います。ほうこっち側にこれこんな静かな番組 あったんだあるっすこんなそうしねここにこれそうなんだ本当に基本静か、うん、何の音もなくいやね、ただただ黙々と取り取られ取り取られここはライトを変えます。よし。いや、そのもちろんカメラもやっぱ自分のやつってことだよね。そうです、自前です。今メインスタジオで使っている方のこっちのライトも新調しました。今日初めてです。あ、白井さんが初めて。え、あ、やだ。え、はい、初めてです。いただいちゃった、初めて。新調ライトの。あ、白井さんこっち側の雰囲気合ってんな。なんでお前光らん。あ、うん？あ、たまにね。はいはいはい。こういうことがあるんですよ。はいはいはい。どうしたどうした。よし、来ました。機材とはよくおしゃべりするんですね。はい。あ、いい感じ。ちょっと待って、うん、今回も光源こっちにあるんで、うん、まあ、あ、光の方をちょっと向けてもらった方がちょっといいかもしれないです。なあ、めっちゃいい。白井さんめっちゃいい。なんだかんだ白井さんとはよくおしゃべりさせてもらうし、いや、この間そうですね、ちょっと僕の動画にも出ていただいて、いや、めっちゃ楽しかったです。ありがとうございます。いつでも待ってます。白井さん待った、待ってるよ。1個前のドラってこのちょっとこう、はいはいはい、足伸ばしてるあの感じのリラックス感めっちゃかっこいい。いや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 、激漏れ、そう、若漏れ、これやばい、うん、これちょっと攻めさせてください。そういうスタンスなんですね。はい、駒田はこうやっぱさ、カメラマンさんによってやっぱね、いろいろあるじゃん、その乗せ方というかモデルさんのこう、カメラマン駒田、あ、カメラマン駒田って初めましてだ。そうなりますよね。そういえばレクチャーみたいな感じじゃなくて本当はそうですね。ちょっと顎に、左手持ってってもらっていいですか。あ、いい視線、あっちに横に流してもらって、あっ、ざっしゃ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 っ。いや、やっぱ普段面白いことやってる人がちゃんとかっこいいの、やっぱグッとくるな。あ、白井さんマジでこれいいっすよ。いいですか。うん、本当にもう2枚ぐらいください。あ、そのアングルいいな。ありがとうございます。足椅子の上にこう肩を上げちゃってもらってもいいですか。ちょっと硬いんですけど、その状態で1個持ってほしいのがありまして、はい、あ、なんか時計をね。おお、白井さんお誕生日。あ、僕1月18日です。じゃあ1時18分にしますね。お、これを、うん、ここら辺になんかこう置いて、あ、なるほど、寄り添う感じで。あ、かわいい、これ。あ、ちょっと目元気持ち、あの、意識入れといてます。